はい、これはですね、ルパン三世のカリオストロの城です。出たよ、ついにカリオストロ、これ名作だっつってね。なんでこれ名作だかって言ったら、ジブリ作品のね、宮崎駿さんが、このアニメを関わって書いたと、言われましてね。だからもうずっと名作としても残って、名作中の名作として残ってまして、まあこういう印象出てきたのはね、シボレーだったかな。シボレーの古い1930年代の車と、このお清水のハンドっていうのは、シュトレインのツーシート、卵をカゴの中に入れても割れないっていうね、すごい車があるんですよ。で、洒落た車があってね、当時のイタリアではもう庶民的な車ではあったんですが、まあそういう、ピンクの CV になってね。で、ルパンは、この時はフィアットですね。黄色いフィアット、シンクエジェントに乗って、あとカーチェイス、あれが一番有名かなと思うんですが、ね。なかなかこれは作品としては良くてね。で、このルパン三世って、これ続きがあるんですよ、この映画。カリオストロに至っては。カリオストロは、これは、映画版はこれのみなんだけど、ルパン三世のカリオストロの映画はこれだけなんだけど、その後、そのカリオストロのところで、ルパンは、あれなんですよ。この後編っていうかね、その続きの話があるんですよ。それがそのゲームを買わないとわからないってやつ。昔プレイステーションだったからゲームで、カリオストロの城のその続編っていうのが、そのゲームであったんですね。で、それ持ってますけども、それを、ものも入ってます。で、そういうものも入ってて、そのものもあるんですね。で、これはね、珍しくトッツァンがね、珍しく、ね、あなたのハートを奪っていったんだと。ね、ルパンはあなたのハートを奪っていったんだって言って、すごい名ゼリフね、珍しいぐらいかなと思ったんですけど、まあそういうのを残していってね、行きましたけどね。で、ルパンはルパンで、ね、私は泥棒さんに、泥棒になるって言ったらね、ルパンが最終的にね、いや、泥棒なんかなっちゃいけないよと、君はお嬢さんなんだから、ね、泥棒なんかなんか合わないよと言ってね、で、さーってこう、立ち去っていく。ああいう名シーンでね、かっこいいなと思いましたよね。でもなかなかね、こういうのいいですよね。こういう作品がね、こう世代を超えてもずっと愛されていくっていうのはやっぱりいいなと思います。やっぱり中にはいろんなたくさんのアニメがあったりするんだけど、残念ながら世代に残されていかなかったというものもあることはあるんですよ。で、そういったものっていうのはちょっとこうすごくね、残念だなっていう感じがするんだけど、まあこういったものは強烈なもう印象が強いものなんで、まあ、次の世代に向けてもこう愛されていけるっていうのは、やっぱりすごいなというふうにね、思いますし、うん。なかなかこのカリオストロというのも名作で、これも何回も何回もね、聞いてたりしてたりしてますけども、いつ聞いても、これはやっぱり名作と言われて、アニメを見ても、この映画を見てもやっぱりいいなと思いますね。うん。やっぱりね、30年近くぐらい経ってると思うんだけど、このカリオストロみたいな。でも全然古臭いって感じしないんだよね。今見てもなんか新鮮だし、全然古いなっていう感じじゃない。まあ当時のそのね、もう 画像っていうかそういったもので見れば、まあ多少こう劣化とかがね、もう出ちゃったりしてるけども、でももうそれでも全然古い作品だとはとてもじゃない、思えないですね。未だになんかこう新鮮な感じでね、のところがまあいいなというところですかね。どうもありがとうございました。